しい一面も。威厳のあるこちらのニャ、名前はシンバ。うっかり近づきすぎるとニャゴニャゴパンチされるよ。猫パンチ。岩合さんもニャゴ離れな。ニャゴパンチされちゃうよ。食らっちゃいました。やっぱりライオンだけにはダメ。気ぐらいが高いね。シンバ君。エレガントな顔つきのニャ。この子はどんな性格かな。呼んでも来ないよ。もしかしておいで。実は甘えん坊。